大谷翔平選手、ドジャース新記録8号ホームランに、インタビューでデーブ・ロバーツ監督乱入。会場大盛り上がり。本物のポルシェは、今季35試合目。大谷翔平選手にとっては34試合目の今日の試合。大谷翔平選手は2番、DH で先発出場。今日は5打数3安打2打点1ホームランと、6試合ぶりのホームランでドジャース新記録の、ドジャースに在籍した日本生まれの選手による通算最多本塁打8本を達成。猛打賞、得点圏でのヒット。先発が、あなたのためにホームランを打つからで一躍日本でも有名になったあのタイラー・グラスノー投手だったので、今季3度目の約束のホームランと、文句のつけようがない最高の1日になりました。なおドジャースは、今日の試合に勝利し、3連勝。今季22勝13敗とし、最新のナ・リーグ西地区の順位はこのようになりました。今季10勝をメジャー全39弾最速で達成して以降、うまく投打の歯車が合ってないように見え、一時期は2位と 0.5 ゲーム差と首位陥落すら見える状況でしたが、その後6連勝もあり、2位とのゲーム差はメジャー全地区の中でも最も大きい 4.5 まで広げています。ドジャースがワールドシリーズを制覇した2020年以降のチーム成績はこのようになっており、勝率は昨シーズンより高い状態です。さらに言えば、ドジャースはそもそも毎年出だしが悪いことでも知られ、コロナ禍により短縮シーズンとなった2020年を除く2017年から2023年のドジャースの4月成績はこのようになっており、2024年4月は比較しても良い成績を残していることからも、ドジャースはこれから夏に向けてさらにギアを上げ、3年連続地区優勝、ポストシーズン進出12年連続を記録するのは間違いないでしょう。そして、最終目標は大谷翔平選手にとっても長年夢に見てきた、そしてドジャースにとっても4年ぶりとなるワールドシリーズ制覇なるか、今から楽しみで仕方ありません。さて、大谷翔平選手は3回無視で迎えた第2打席、ワンストライクから2球目、内角高めの直球を右翼席へ運び、打球速度166キロ、飛距離 119.4メートル、角度34度という6試合ぶりの8号ソロホームランを放ちました。これで沖縄生まれのデーブ・ロバーツ監督が持っているドジャースに在籍した日本生まれの選手による通算最多本塁打7本を超える球団新記録達成となりました。なお、ホームランを打った時のデーブ・ロバーツ監督の表情がこちらです。本当に喜んでいる様子がわかりますし、大谷翔平選手が笑顔でダイヤモンドを一周しベンチに戻ってくると、この行動本当にいいシーンですね。そんな試合後、大谷翔平選手のインタビューに、なんとデーブ・ロバーツ監督が乱入。大谷翔平選手がデーブ・ロバーツ監督記録を超えた一発について、甘い球をしっかり振り抜けたので良かったかなと思います。その後の打席もアウトの打席も比較的良かった、嬉しいですし、もっともっと伸ばせるように頑張りたいと思いますと振り返りました。するとデーブ・ロバーツ監督が乱入。ちょっとお邪魔しますよ、見せたいものがあります。昨日僕は翔平からプレゼントをもらったんです。そうしたら、今日彼はドジャースの日本生まれ選手のホームラン記録、僕の記録を抜きました。君にただただおめでとう、そしてありがとうと伝えたい。これが僕の車です。ジョーにあげた車は私のオフィスにはフィットしない、この車は私のデスクの上にフィットするとミニカーを見せつけたのです。なお、大谷翔平選手は、本物の車もプレゼントするんですかという問いに、ワールドシリーズ優勝したら考えますと笑顔で答え、デーブ・ロバーツ監督は、ありがとう、翔平。はははは。とその場を後にしました。ちなみに、今日の試合前、記録更新が期待される大谷翔平選手が事前にデーブ・ロバーツ監督にポルシェのおもちゃをプレゼントをしていたことが明かされており、デーブ・ロバーツ監督は、昨日、贈り物をもらったんだ。私のドジャースのアジア記録を間もなく破ろうとしている選手だ。ポルシェをオフィスに持ってきた彼が素晴らしい小さなポルシェをくれた。彼が車を買ってくれたことは事実。机の上に置いてあるとミニカーであることを種明かし、ほのぼのとするジョークに取材の輪は爆笑で包まれていました。なお、このギャグはリポーターのワトソンさんがやったらどうかと提案したことが明かされています。ドジャース、本当に雰囲気の良いチームですね。なお、次の目標は、アジア選手最多のチェ・ヒソプの15本塁打となります。デーブ・ロバーツ監督は当初、アジア記録の認識だったようですが、記者からの指摘で認識を改め、翔平はその記録も抜くだろうと笑顔で語りました。今日の大谷翔平選手の大暴れに、地元ネットラジオ局のポッドキャスト番組インサイドザラビーンは、デーブ・ロバーツよ、
席を譲れ、今やショウヘイ・オオタニが日本生まれでドジャース史上最多の本塁打を放った選手だと大興奮で報道。なお、ポッドキャスト番組インサイドザラビーンはつい2日前、どうやったら今季のショウヘイ・オオタニは得点圏でこんなにひどいのか理解できないと報じていましたが、この手のひら返し、アメリカらしいです。また地元中継局スポーツネット LA のデイビス実況は、しみじみと激動のここ数ヶ月を振り返ると、大谷が叩き出しているのは恐るべき数字です。新しい友人やチームメイト、コーチ陣やファンと顔を合わせ、そして元通訳のギャンブルスキャンダル、それなのに打率3割4分3厘、オプスは 1.00 をはるかに超える MVP レベルですと語りました。さて、それではここからデーブ・ロバーツ監督を抜き、ドジャースでの日本出身最多となる8号ソロホームランへの海外の反応を紹介します。ゴートによる特大弾、強烈な一発だった。まさにショットガンのような打球音がしたよ。ボールがかわいそう。ボールにだって家族がいるんだぜ。大谷にストライクを投げる勇気を持っていた投手に称賛を送る。忘れちゃいけないのがグラスノーのためのホームランでもあったぜ。あれ、大谷ってグラスノーが登板してる時毎回ホームラン打ってない？トイザラスで膝から崩れ落ちるデーブ・ロバーツを見かけたところだよ。今デーブのためにポルシェの新車がスタジアムに向かっているかもしれない。大谷の全ての打席で期待ができるよ。得点圏での数字が低いことは分かっているけど、それもちょっと改善されると思う。ドジャースファンとして彼が打席に立つたびに自信が持てるよ。この男はうちに今後10年間も在籍するんだ。彼を堪能しようぜ。今日はデーブ・ロバーツ声で盛り上がるけど、今季を振り返るとそれ以上のことがありすぎてきっと忘れられているかもしれない。いい意味でね。ロバーツ、現役復帰して記録を取り戻すんだ。仮に1本打ったとしても、すぐ大谷に抜かれるだけだぞ。このように海外でも大きな盛り上がりを見せています。さて、大谷翔平選手の最新の成績は、35試終了、試合消化 21.6%、残り127試合でこのように、堂々たる成績を残していますし、各指標のメジャーリーグ順位を見るとこのようになっており、メジャーを代表する打者に恥じない成績を残しているのです。大谷翔平選手の2021年以降の4月の打撃成績の比較はこのようになり、打率、打点、オプス、出塁率で過去4年間で最高の数値を残しました。もう少し細かく言えば、4月成績で安打、二塁打、長打数、塁打、打率、出塁率、長打率、オプスの8部門でキャリアハイを達成。さらに月間11度のマルチ安打は2019年6月に並び自己最多、12二塁打は月間最多、37安打は2023年6月の41安打に続き自己2番目に多い数字を記録しました。また2021年以降の通年の打撃成績比較はこのようになっており、このままいけば打率と打点が自身最高を記録するハイペース、例年調子を上げてくる5月下旬から6月と今後を考えると、本塁打、オプスも自身最高を記録する可能性は十二分にあると言えます。何より忘れてはいけないのが、まだ手術をしてから半年しか経過していないリハビリ状態でこの成績ということです。本当に今季どんな成績を残してくれるのか、一打席一打席から目が離せません。なお、話題の得点圏打率を2018年からと比較するとこのように落ち込んでいるのは事実ですが、過去最低というわけではありません。それにそもそもセーバーメトリクス界隈では得点圏打率は年度間相関が極めて弱いので、ほぼ無意味な指標であるというのが常識となっています。年度間相関というのは、ある年の数値が別の年の数値と近いか遠いかの相関関係を示す尺度のことで、年度間相関の弱い指標は実力ではなく運の要素が大きいと判断されます。もう少し分かりやすく説明すると、ある程度長く活躍した選手の毎年の成績を見ていくと、三振、フォアボール、本塁打は大体似通ったものになります。大勢の選手の年度間の差をまとめれば、さらに似通ってくるでしょう。それを年度間相関が強いと言います。一方、得点圏打率はそれが極めて弱いということがデータ解析で明らかになっており、つまり得点機に打てたかどうかは運に過ぎないということです。そもそも得点圏打率はサンプル数が少なく、全打席数の4分の1程度でしょう。そして現在、今シーズンの約5分の1を消化した段階です。なので、得点圏で打てないとあれこれ言っている人たちは、大谷翔平選手の20分の1だけを見て言っているのです。4月という短い期間、
では得点圏打率が低迷していましたが、5月に入って得点圏打率も上昇させていますし、チームへの貢献度を表す指標 WAR では両リーグ8位、リーグ4位の 1.9 と驚異的な数値を残しています。これがなぜ驚異的なのかというと、 WAR は打撃、守備、走塁、投球を総合的に評価して選手の貢献度を表す指標ですが、大谷翔平選手はご存知の通り守備には一度もついておらず、打撃と走塁のみで両リーグ8位、リーグ4位につけているからです。 DH は守備加算がゼロではなく、補正によりマイナス評価を受けているのをご存知でしょうか。赤い四角で囲った部分が守備ウォーの点数となっており、大谷翔平選手は今季すでにマイナス 0.3 されています。たらればになってしまいますが、守備ウォーがゼロとマイナス評価されないだけで、両リーグ3位、リーグ2位のウォー 2.1 となるのです。ちなみに2021年以降はマイナス 1.1 からマイナス 1.7 と大きくマイナスされており、このマイナスがなければ2021年以降は毎年11程度のウォーを記録していることになります。もちろんそういうものがウォーであるということに文句を言っているわけではありませんが、参考までに紹介させていただきました。また MLB の公式サイトであるベースボールサーバントが公開している過去4年間のスタッツ比較を見ると、このスコアは100に近いほど良いと評価。スイートスポット率は2023年まで60中盤のスコアだったのが、今年は94。 WHIFF 空振り率は2023年まで3から26というスコアだったのが、今年は48。 K 三振率は2023年までが7から35というスコアだったのに対し、今年は64と著しく改善していることがわかります。大谷翔平選手のスイートスポット率の高さは長打として結果に出ており、大谷翔平選手が放っている今季メジャー2位の48安打のうち、長打はメジャー1位の23本、長打率はメジャー1位、二塁打は14本でメジャー1位と長打を打ちまくっていますし、今季ドジャースの打球速度ランキングはこのように上位を大谷翔平選手が独占。そして今季メジャー全体の打球速度トップ10はこのように大谷翔平選手が1位、2位とトップ10のうち3つを占めており、しっかりハードヒットできていることがわかります。このようなデータからも、開幕から35試合とサンプルは少ないとはいえ、打撃は進化していますし、その力強さがわかります。大谷翔平選手、2024年は良いこと悪いこと様々なことがドラマのように起きてきましたが、あの件も収まりを見せたことでいよいよ野球に集中できているように思います。例年4月はあまり良くない傾向ながら、今季は過去最高といえる成績を残し、5月に入り例年通り打ちまくっています。さて明日はブレーブスとの3連戦3戦目、チーム打率オプスでドジャースに次ぐメジャー全30球団2位の強敵ブレーブス相手にスイープなるか、大谷翔平選手2試合連続ホームランなるか注目です。明日の試合開始は5時10分からと朝早いですが、一緒に応援しましょう。大谷翔平選手が得意とする5月に入りましたし、山本由伸投手も本来の力を見せ始めており、楽しみですね。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。